なるほど。まあ、車っていいよね。車っていいよねっていう話します。車っていいよね。なんでいいかって。動く自分の家みたいなもんや。キャンピングカーとかあるけど、やっぱ人それぞれ自分の好きな車買って。まあそうですね。僕しろって言うんですか。まあ今はこの車乗ってますけど、まあ10年後、20年後の自分。もしかしたら車なくなってるかもしれませんね。やっちゃい日産油でね、やってますけど。まあ、一つ言いたいのは、香水のせいだよってことですよ。ドルチェ&ガッバーナのね。ね。まあ何が、この世の中、バズるかって言ったらわかんないですしね。え？もう水分足りないんですよ、今日。喋りすぎて。うん。まあ、本田先生。は？髪の毛なんか、えらい切れました？ちょっとね、攻めてる自分も見たかったっていうところもありますね。まあ、自分の中のミニエンドゥに聞いてみたんですよ。どうやねん、今どうなりたいねんって。その結果ですよね。攻めてるってことですね。だから常に最先端、僕もプログラミングとか始めてますし今。うん、やっぱね、時代ってどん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 変わっていくじゃないですか。髪型もね、時代にアップグレードですか。一言で言えばそういうことかもしれんけども、一言では終わらせたくない。アップグレードでトップランナー、俺が時代を作っていくみたいなところはあるよね。ちょっと声が本田圭佑になくなってきてますけども、うん、まあ一言で、もう一言付け加えるならやっぱ鏡なんだよなっていうところかなっていう感じもありつつね。ポチはね、一人一人が自分の中で完結したらいいと思うで。あの一個一個の本田圭佑でやってくれ。やっぱり人間は伸びしろですね。あれ、声が遅れて聞こえるよ。言われてますけど、まあ本田圭佑言うてますけどとか言いませんけど、ありがとう。